リンゴルフのご視聴の皆さん、はじめまして、リオンです。カメラマンの山ちゃんです。埼玉県のヨリーカントリークラブに来てまして、金土日の3本立てとなっております。ぜひいいねとか、コメントとか今すぐ押してほしい。今すぐ押してください。だから今すぐ押してほしい。ミッションゲーム、はい、60ポイント以上達成されましたら、はい、じゃじゃーん、はい、天城府3000分をプレゼントしてます。いいんですか。はい、頑張ります。まあ、この回は4、5、6ホールなんですけど、前までのやつ そのミッションゲーム、はい、なかなか好調ですよ。好調ですよね、うん、いい感じでバランスよくいってるんで、パーもいけそうっすね。次こそパーでいきます、うん、ぜひ頑張ります、します。はい、さっきさ、自己紹介で、はい、日本と韓国、うんうんうん、のハーフ、韓国が4分の3、日本のクォーターです。あー、んお父さんさん、お父さんがハーフ、日本と韓国のハーフで、お母さんが韓国人です。あ、なるほどね。はい、だクォーターになるんだ。そうです。ずっと日本なんでしょう。そうなんです、日本生まれなので、うん、日本語ちゃんと喋れます。まあ、どっちかというと韓国語が話せなそうな感じで、ね、韓国語も話せるんですか。話します。お母さんが日常が韓国語だからってこと。いや、家族出るとき全然日本語なんですけど、その韓国の友達とかに会うときは韓国で喋ったりします。日本で生まれてさ、勉強しました。おー、すごい。おー、なるほどね、なるほどね。はい、韓国には行ったことあるの。あります、あります。はい、韓国の友達とつながって、うんうんうん、そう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 、仲良くなって会いに行ったりしますね。おー、はい、なるほどね、うん、でもすごいですね、勉強して。なんかありがとうございます。英語話せるんですか。英語はすみません。なんだ、3国語いけるのすごいって言おうと思ったのに。残念ながら英語はちょっとね、はい、まあ、苦手です、ね、大丈夫です、僕日本語だけなんで。あ、もう日本に住んでるし日本語だけ。そうです、375、ちょっとドライバーをね、もうちょっと完璧な当たりしたいんだけど、ちょっとこれ外していいですか。本気出した、本気。いや、違う。何、日焼けが。どういうこと。あ、日焼けの時は、うん、その両方つけるんですけど、片手派なんですよねっていうのかと思った。普段は何もつけない派です。練習時はつけない。うん、ちょっと低いけど、ちょっと低かったけどね、うん、でもいいんじゃん、転がってる。まっすぐ手前にバンカーがありますね。バンカーまでには届かないと思うので、バンカー前に打ちます。はぁ、うん、まあまあまあ、でもいけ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 、オッケーオッケーオッケー、進んだ。お、進みました。次勝負だね。やばい、なんかちょっとやばいショットばっかりしてる。上手くなりたいわ、ゴルフ。やっぱ練習とラウンドでね、自分のスイングが違すぎて、ね、本当に動画見てびっくりします。あ、当たってない、ちゃんと止まって、大丈夫。ちょっと今やばいショットしましたね、うん、ゴルフじゃなかった。さらけ出すスタイルなんで。ね、やだ。公開処刑だわ。でもいいじゃん、結果が良ければいいと思うよ。いや、でもね、私綺麗なスイングしたいから。なになになに、綺麗なスイングが。綺麗なスイングしたい。そう、あんなゴルフじゃない当たり方しちゃうもん、ショック。お、いいんじゃない、これは。やばいんじゃないか。おお、切れた。ナイスです、ありがとうございます。これはパーの可能性があります。うん、こういう時なプレッシャー弱いかな。入る、ナイスパーです。ありがとうございます、イエーイ、嬉しい、やっとパー取れた。変なショットしたけど。あそこはカットで。しないです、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 しないです。いや、結果良ければね。さっきの綺麗なスイングがいいんだな。
パー取った瞬間コロッとね言うこと変えるっていう。スパです。ありがとうございます。パーもね多分2つあるんだよ。トップだな多分、うんうん、そうだね、うん、これはいけんじゃない。やっぱ上手くもないし下手でもない人はいいのかもしれない。あ、いや上手いでしょ。上手くない。ボギーとパーだよ。上手くない。なんか周りのいる仲良くしてるゴルフ女子がもうガチ勢多くて、うん、あ、みんな上手いんだ。そうなんですよ。そりゃ大変だ。みんな本当に上手いから可愛いし、うんうん、はい、はい、じゃ あ, もうどうしてもクラブ紹介したいっていうから、どうしてもしたいどうしてもしたいっていうから、あ、お気に入りなやつをねしたい感じね。はい、はい、じゃあその2本をご紹介お願いします。はい、ドライバーは、うん、オノフを使ってます。あ、オノフね。アップしないで。なんでいいじゃん。大丈夫大丈夫、うん、全然全然オノフです、うん、でパターはピン使ってます。うん、かっこいい。渋いよ。かっこいい。これはコンペでもらいました。どっちもこれ。あ、パター。はい、すごい。パターは何をしたらもらえるのこれ。優勝なんか。いや、優勝じゃない。優勝じゃなくてもそんないいのもらえるの。はい、もらいました。やばいね。うん、激アツ。で、これは、うん、自分が通ってるゴルフスタジオがオノフのレンタルだったので、うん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 、自分もこれを買いました。なるほどね。はい、だから UTT とかアイアンもあれなのか。そうなんですよ、うん、全部オノフです、うんうんうん、そんないいのもらえるコンペあるんだ。藤原さんのカップ。あー、なるほどね。 JJ の代表、はい、JJ 代表、代表で代表、すごい方がいるんですよね。キャリーロボット。あー、ね、やばいよね。そう、それをこう開発してる人で、はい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 、そう、アパレルの代表もやってる、うんうんうん、ちょっとここら辺でいいショットがしたいです。顔を上げないように。ダメですね。はい。キティちゃんがいなかったからだ。ああ、そういうこと。さっき僕がね、クラブ紹介で、ね、そこに入れちゃった。思ってた。キティがいないから。すいません。なんでだろう。いや、キティちゃんがいなかったから。キティちゃんがいなかったから。キティちゃんがいなかったから。今度は大丈夫です。今度大丈夫。あ、ね、OB ないとこだ。あ、本当ですか。いい、うん、あれピンは穴をか。え、穴で止まったけど、ちょどうだ。青ですよね。なんとかの大きい木は、うん、ギリギリ、はい、うん、うん、いいよ。おー、すごい行ってるね。いいよいいよ、近づいた。はい。わあ、待って、これ絶対難しい。こう、うん、下り難しいですよね、パター。うん、いや、ちょっと右に打とう。お、いいいい。あれ、思ったより止まっちゃったか、ね、あー、でもよかったけどな。結構今日、ピッチングいい感じだな。うん、あれ、あー、惜しい惜しい惜しい。スリーパット気抜かれ、抜いちゃダメだ。気抜いちゃダメだ。最後までやんなきゃ。途中でね、ちょっと気を抜いてしまった。え、でも達成しちゃうからさ、やばいんだよ。スリーパットのあれじゃん。やばい、やばくないのか。やばい。絶対これアマゾンギフト渡したくない。すごい。あ、今本音が出ちゃった。本音が出ちゃった。いやー、あれ絶対入ったのにな。良かったのにね。あれ絶対入りましたよね。最初のパットも良かったのに。そう。いやー、マジで。でも結構傾斜きつかったよね。思ったより戻されたじゃん。うんうん、そう、止まりましたしね、普通に。うんうんうん、もっと転がると思ったけど。確かに確かに。そう。
やっちゃった、お尻パット。ちょっと次で挽回しないと。アプリ何使ってるんですか？そうだ。あ、でも今めっちゃ流行ってるのはノーマルカメラに見えて盛れるカメラです。何それ？アプリはビューティーカム。あ、それがそうなんだ。自然にビューティーカムっていうアプリのフィルターが iPhone とかで、 iPhone カメラっていうやつ、これがめっちゃ普通の iPhone のカメラみたいに綺麗に映るんですよ。あ、それで、はい、よし。お、ここはチャンスホールじゃないか。距離的にはそうですね、202ヤードで、右側にバンカーがあります。なので右はちょっと避けて木の右側に打ちたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。いや、右まっすぐ行っちゃったかな。いや、右行っちゃいました。はい、行ってみよう。はい、大丈夫。うん、まあ短いからね、どうにかなるよ。まあ、思うようにいかないのがゴルフです。はいはい、それをまた楽しい思ってない、うん、すげえ考えてる顔してピラティスの先生やってるんですよね。そうです、ピラティス、やってます。なんかめっちゃ厳しくて師匠って言われますこのなんかね、マジでそう、なんかふわふわってしてるように見えて、うんうんうん、めっちゃ厳しいらしくて特に男性にでもなんかメニューによってはきついらしいですもんね。え、めちゃくちゃきついんですよ。うん、あのピラティスって筋トレなんですよね。うん、なのでめちゃくちゃコアが鍛えられて、うん、姿勢も良くなるし。まあそうなんだ、うん、ゴルフもトレーニング始めてめっちゃ飛距離伸びました。体幹鍛えると良くなるよね。軸ブレしないじゃん。そうなんですよ。確かにそれはわかる。多分ね、この動画の1個前か2個前に出てくるリリちゃんも前日にピラティスのきついメニュー食わされたらしくて、筋肉痛だって言ってたリリちゃんもやってるって言ってましたね。手前にバンカー、お、ちょっと大きい。どうだ。あー、行ってみないと分かんない。奥分かんねえ奥分かんないけど、まあ行きましょう。ピラティスって僕分からないんですけど、はい、ちょっとまた勉強の時間になっちゃったんですけどえ、ただの筋トレじゃないんですか？どんなんですか？ピラティスはもともとリハビリ目的で作られたもので、うん、その患者さんとかが寝たきりでもできるようにベッドみたいなこう器具使うんですね、うんうん、でトレーニングするんですよ。それが現代に来てダイエットとかボディメイクとかに変わって流行ってる。うーん、え、基本何、その寝転びながらやるの？寝転がったり、こう台の上で寝転がったり、足に紐かけたり、うん、手に紐かけたりしてトレーニングする。おー、こうバネで重さ負荷を変えていくんですよ。うーん、え、一人じゃできないってこと？一人でやるもんなの？やる。あー、でやり方教えるんだ。あ、そうです、メニューとか、うんうんうん、で早くやれっていうタイプとか。サボるなっていうサボるなっていうタイプ。怖いよこれは。これは怖いよ。山田区長はね、優しいですし、本当愛を持って言ってるんで、その人の体が心から変わってほしいって思いながらやってるんで、あともう一回とか、あともう一回とか、もうちょっといけますよとか、うん、もうちょっと自分に厳しく常に、はい、って言ってますね。だってお金払って来てるのに効果出なかったら、そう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 、ね、ってことですよ。先生が甘やかしたら甘えちゃうと思う。あ、そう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 。だからどっちもこう厳しくならないと。うんうんうん。そう、なんか初めましての人からはめちゃくちゃ怖がられるんですけど、どんどん師匠がいいみたいな言われて。ああ、なるほどね。そう、なんか長く通ってる人からが結構やっぱ。まあこの動画見せれば。優しい先生だなって思うと思う。あ、そう思ってほしい、うん、でも来たらやべえ怖えってやだ、怖くないのに。あれ全然動画と違うんだけどみたいな全然怖くないのに。あー、ちょっとダフった。
もう寄せたかったな、さっきの。入る？あ、行っちゃった。おお、結構行く、しかも。お、あ、惜しい。惜しい。こっからです。おお。危ない、恐る恐る。危ない。マジで怖い、ここのホール。うん、ナボっちゃいました。やっちゃった、完璧。